はいどうもこんにちは。この動画ではカメラの基本を学ぶということで、主に明るさを調整する機能についてご紹介します。実は何ヶ月もカメラを触っているのによく分かっていないこととかもこの動画で少しずつ説明していきますので、ぜひとも参考にしてみてください。それでは早速見ていきましょう。アクション。ということで今回ご紹介する機能は主に5つだけです。この5つを学んでいきましょう。それがフレームレート、ISO、シャッタースピード、絞り値、ホワイトバランス、この5つです。その中でも明るさに関するものは ISO とシャッタースピードと絞り値だけです。この3つだけを覚えていきましょう。ということで早速見ていきますが、まず最初にお伝えすることとして、練習してカメラが使えるようになるためにはカメラをマニュアルモードに設定することが大切です。カメラのオートモードは誰でも気軽に撮影ができるように簡単な自動設定にしてくれていますが、これを続けていても技術は上達しません。例えるならカップラーメンは誰でも作れますが、作ったからといって料理が上達しないようなものです。そこでマニュアルモードを使って手動で設定を行っていきましょう。まず最初はフレームレートを決めていきましょう。フレームレートというのは1秒間に何枚の画像で映像を作るかということです。例えば 30fps というふうに書かれていたなら、1秒間に30枚の画像で構成されているということです。少し現実離れした映画は 24fps、 地上波の映像やコメディドラマとか現実に近いものは30フレームから50フレームの間、スローモーションなら60フレームから120フレームなど、作りたい表現によってフレームレートは変わってきます。このフレームレート自体は明るさには関係ありませんが、後で説明するシャッタースピードと呼ばれるものと関係していきますので、頭に入れておいてください。ここではとりあえずフレームレートは1秒間に何枚の画像で映像が作られているかというふうに覚えていただければ大丈夫です。それではここから映像の明るさを決める機能を見ていきましょう。カメラにおいて明るさを決める要素は3つあります。それが ISO、シャッタースピード、絞り値、この3つです。この3つが明るさと同時に映像に対して大きな影響を与えます。まずは ISO から説明します。ISO はカメラの中だけで明るさを上げ下げできる機能で、いわゆるカメラの中に備わっているライトだと思ってください。ISO と書かれている数字が上がるほど明るくなっていき、カメラの中には何十万もの ISO の数値を持っているものがあります。ISO だけで明るさが決められるんだったらこれ一つで十分じゃんと思うかもしれませんが、 ISO には弱点があります。それが明るさを上げるほどにノイズも増えるということですね。暗い部屋で比較してみると分かりやすいかもしれません。ISO の数値が低いときは画面は暗いですがノイズは目立ちません。数値を上げていくと画面は明るくなっていきますがノイズが目立ってきます。もちろんカメラによってはこの ISO の数値を上げてもノイズが目立たないものとかもありますが、基本的には ISO はなるべく1000よりも下回るように心がけて、撮影現場でなんとか明るくできないかを考えてみると良いかと思います。次に明るさを調整する2つ目の機能はシャッタースピードと呼ばれます。カメラといえばシャッターっていう風によく聞きますよね。これはカメラの中にセンサーがあるのですが、シャッターが開いたり閉じたりするスピードによってセンサーが取り込む光の量が変わってきます。人間でいうとセンサーが瞳、そしてシャッターがまぶただと思ってください。つまりまぶたが閉じるスピードがゆっくりだと光がたくさん入ってきて、まぶたが閉じるスピードが速いと光があまり入ってきません。なので明るくしたいのならシャッタースピードを遅く、つまり分母の数値を小さくしておきます。逆に暗くしたいのであればシャッタースピードを速く、つまり分母の数値を大きくするといいですね。もちろんこのシャッタースピードにも明るさを変える以外の機能があります。一番わかりやすいのがブレ方です。簡単に言えば明るくするとブレやすくなって暗くするとブレにくくなります。例えば電車で考えていきましょう。シャッタースピードが遅いということはシャッターが閉まるのが遅いので、その間に入ってきた映像は全て記録されます。なので動きが速いものはシャッターが閉じる前に動きますのでブレて見えるわけです。一方シャッタースピードが速いということはシャッターが閉じるものも速いということなので、その間に速い電車が通り過ぎたとしてもしっかりと捉えることができます。例えるなら少年漫画でよくある速い動きの相手でも速い動きができればついていけるみたいな感じですかね。私個人的なイメージとしては、ブレが加わるほどに現実離れしていき、ブレが減るほどにリアル感のあるものを表現できると考えるといいかもしれません。例えばブレまくっている映像なんかはまるで夢の中とか意識が朦朧しているような印象がありますよね。ブレが自然に見えるおおよその目安としては、シャッターフレームの分母を設定しているフレームレートの2倍くらいを基準にすると良いと言われます。
24フレームであればおよそ50分の1くらいに設定しておいて、そこから減らすか増やすかなど考えてみるといいかもしれません。月の映像を撮影する場合、月はそんなに早く動くわけでもないので、シャッタースピードは遅くしてもいいですし、ここは撮影する映像によって変えていってみてください。そして3つ目に紹介する明るさ調整の方法としては、絞り値、つまり F 値というものがあります。これはカメラというよりも主にレンズに備わっている機能です。絞るという名前の通り、レンズをどれくらい開くか閉じるかを決めることができます。瞳の中の瞳孔をイメージしてもらうと分かりますが、明るいところだと瞳孔は閉じて光をあまり取り入れないようにしていて、逆に暗いところだと瞳孔が開いてなるべく光を取り入れようとします。これはレンズも同じで、開いているとより明るい映像になって、逆に絞って閉じるとより暗い映像になります。ではこの絞り値というのを変えると明るさの他に何が変わるかというと、それが被写界深度と呼ばれるものです。いわゆるボケですね。深いと書かれている通り、どこにピントを合わせるかを意味しています。開いていくと明るくなると言いましたが、そうすると代わりに被写界深度は浅く狭くなっていきます。つまりピントが合う範囲が小さくなって、ピントが合っているところ以外はボケるようになります。逆に絞って暗くしていくと被写界深度は深くなって範囲も広がっていきますので、ピントが遠くの方まで合うようになっていきます。F 値とか呼ばれたりしていますが、この F 値が小さいほど開いて明るくなっていき、F 値が大きくなるほど絞って暗くなっていきます。ちなみに暗いところでも綺麗に撮れる F 値が小さいレンズは値段も高くなっていきます。特にレンズがたくさん入っている望遠レンズなどはどうしても暗くなってしまうので、 F 値が高くなるのが自然ですね。カメラを買ってしまうとレンズ沼にはまってしまって、いくつもレンズを持つ私のようなレンズ沼ゆっくり肩まで浸かり男になってしまいますのでご注意を。ということで、ここまでの明るさの3要素をざっくりとまとめると、 ISO は明るくするとノイズができる、シャッタースピードは明るくするとブレる、絞り値は明るくするとボケるといった感じで、最初のうちは覚えておくと良いかと思います。とはいえカメラには他にも明るさを調整する重要なアイテムがありますので、これも使用することをお勧めします。例えばシャッタースピードを遅くした表現を使いたかったり、絞り値を下げてボケのある映像を作りたい時に、昼間だと特に映像が明るすぎてしまうことがあります。そんな時に使えるのが NB フィルターと呼ばれるものです。これはいわゆるレンズのサングラスだと思ってください。高性能のカメラにはこのフィルターがカメラの中についていることもありますが、通常の一眼レフとかでは ND フィルターやマットボックスをレンズにつけることで明るさを抑えることができます。ぜひともこれらの機能の設定を変えていきながら明るさを調整していってみてください。そして明るさのついでに映像の雰囲気を左右するホワイトバランスも説明していきます。ホワイトバランスを設定するというのは、つまりカメラに白を認識させるということです。例えば電球の色は黄色っぽいですし、曇りの日の太陽は青っぽくなってしまいます。それをそのままカメラで映すと、実際に見るよりも黄色かったり青くなって少し不自然に感じることがあります。ホワイトバランスを調整する方法はいくつかあります。一つ目がオートホワイトバランスです。最近のカメラは性能が良いので、毎回調整するのは面倒だとか、最初のうちはこれでも十分でしょう。他にもカメラの中にあらかじめ太陽光や日陰、電球などの光を使って撮影することを想定してプリセットが作られていますので、これも使うことができます。そしてホワイトバランスは手動で調整することもできます。画面内に白いものを一度映しておくことで、映像内の白を基準に全ての色を合わせることができます。なので撮影の際にはメモ用紙とかカチンコとか白が映るようにしておくと良いかもしれませんね。とはいえ必ずしも全てを白に合わせればいいというわけでもありません。夕日の暖かさを表現したかったり、涼しい風景を表現する場合などは、あえて暖色や寒色にする表現もあります。実際に色々と試してみながら学んでいきましょう。さあ、ということで今回の動画のおさらいです。撮影するときに明るさを調整する数値として ISO、シャッタースピード、絞り値、この3つを基本的には調整していきます。実際に一連の流れを見ていきましょう。まずフレームレートを決めて、1秒間に何個まで撮影するかを決めます。今回は24フレームにしておきます。そして次はボケの度合いを決めていきましょう。絞り値を下げるほどボケが強くなっていきますが、あまりボケすぎても現実味がなくなってしまいますので、今回は 3.5 くらいにしていきます。そして次はシャッタースピードですが、不自然にならないようにフレームレートの約2倍の分母である50分の1くらいに設定していきます。そして最後に ISO です。ISO は画質に影響しますので、なるべく低い数値を保っておきます。
とはいえ、この映像が明るいのか暗いのかよくわからないこともあるかと思います。そんな時に使える機能がいくつかあります。まずはカメラの画面についている露出のメーターがあります。ここには今映している映像の露出が適正かどうかを示していて、マイナスだとちょっと暗め、プラスだとちょっと明るめ、ゼロくらいがちょうどいい値を示しています。とはいえ、映像的に暗いシーンを撮りたい場合や明るい印象を与えたいなど、撮影する意図があると思いますので、ここも場合によって合わせるかどうかを判断すると良いかと思います。もう一つがヒストグラムと呼ばれるグラフです。横軸は暗いところから明るいところを示しており、グラフが右に寄っていたら明るい映像、グラフが左に寄っていたら暗い映像という風になります。また縦は明るさの度合いで、明るいほど山のようにグラフが高くなっていきます。こういったものを見ていきながら明るさを決めていけば大丈夫です。少し長く複雑になってしまいましたが、車や自転車を運転するのと同じで、慣れてくると少しずつできることも増えていきますので、ぜひともできることから始めていってください。今日からできる課題として、1、部屋の中でちょうどいい明るさで撮ってみよう。2、夜の雰囲気を出して明るさで撮ってみよう。これらにチャレンジしてみてはいかがでしょうか。正解は一つだけではないので、いろんなやり方を試してみてください。それではここまで見てくださり本当にありがとうございます。スキルを身につけ、新たな世界へ挑戦するヒーローとなれ。いつか会える日を。